会いたいのに会えない距離、会いたい時会えないのに。生まれてからこの片子の街で育ってきたうちにとって、よその人と恋に落ちるなんて正直予想もしやんかった。人見知りの激しいうちやのに、あんたは不思議なくらい自然にくたびれた心の隙間埋めるようにスーって入り込んできた。出張先で向いた街だ、恋に落ちるなんてどうかしてるような、まるで恋愛小説とかなんかでありそうな出会い。前の恋愛の傷引きずったまま、イエスに臆病になってた。もう二度と恋なんて、そんな俺がまた人好きになった。こんなドキドキ必要ないやろ、こんな気持ちはいつ以来だろう。好きになってもええんかな、この思い信じてもいいかな。理屈じゃ採用のない感情、止めどなく込み上げて溢れ出しそう。二人の間に芽生えた一つの愛の物語。あんたの街と私の街、離れてるけどようやっていけるかな。あんたが帰る日に送り合った、指輪と合鍵、それが二人の愛の証。仕事かな、疲れてるかな、一人思いながら返信を待つ。今何してる、どこにいる、なんて聞いたら私重くなる。なんでやろ、素直になればあんたが離れていきそうな気がする。記憶の中で探してるあんたのぬくもりとか感触。ごめんな、いつも仕事仕事ってそればかりでさ、楽しげに街を歩く恋人たち見て前を思うよ。本当はあんな風にしたいよな、手繋いで買い物とかいろんなことさ。それなのにせめて隣にいることすらもしてやれない、距離が辛いよ。月一のデートも割り勘なんて、そんなかっこ悪い俺のこと。お前はなんで愛してくれんだ、なんで信じてくれんだ。そんな